もっとミーティングらしさを増してみたらどうかな。ミーティング用語っぽいのをたくさん使ってさ。萌さんにこの役割をアサインするから、とりあえずエビデンス示してもらっていい？あとコンセンサス取れる？全然わかんないしやめようと言い慣れてないから。言い慣れてない、意味もわからない、ごめんなさい。日本語で遊ぼ。遊びます。遊ぼ遊ぼとはまたちょっと違います。日本語で遊ぼ。で、日本語でいけるところは日本語でいきましょう。はいはい。というわけで、じゃあそろそろミーティング始めようか。はい。ピクシスの夜空の下でミーティング。皆さんこんばんは、ピクシスの伊藤美久です。この番組は私たちピクシスが月曜から木曜までの4日間、ビルの屋上という夜空の下で2人っきりの秘密の会議をお届けしていきます。ということで、はい、この番組は毎日違った内容でお届けしていくのですが、木曜日はこちらのコーナーをお届け、メイキングオブエンサイクロペディア。はい、リスナーさんからほにゃららたそほにゃららたそほにゃららイコールほにゃららみたいな数式を送ってもらい、それらの要素が合わさると何ができるのかを当てていくクイズ形式のコーナーです。はい、さあ早速やっていきましょう。ビグミネームダコアニストさんからの問題。じゃじゃん、ちょっともう読めないんだけど、鳥たすかたす、これはなんて読むんでしたっけね。え、最も、あ、普通に最も、足す人、足す山、足す今日、足す大、足す元、人の名前だよね。え、大と最後何、立てる剣。え、どうしたらいいのこれは。なんかでも漢字つなげんだよね、多分漢字になるよね、きっと最後の漢字。わかった。え、待って、置いてかないで。わー、わかりました。はい。え、たけし？え？わしざきたけし。いやだー。私ちょうどこうやって見ててさ。ね、次の問題でさ、もうネタバレ、次の問題で正解出てるじゃん。出てる。あれ？これすごいじゃん。漢字のテストやって黒板に書いてあった時と嬉しさ同じじゃん。そう。びっくりした。黒板に書いてあった。ってやつじゃん。ってやつだった今。だって次の問題いきますよ。はい。ピクシスかけるわしざきたけし。これ見た感じでしょ。あれ？もうこれ見たじゃん。次のやつ見て。なるほどね、分解したのね。わしって難しいんだね。面白い、面白い。あ、イコール、うん、よなよな、癒着、癒着っす。え、文化放送。大きく出たね。大きく出たな。これ、この二つ足したら文化放送になる。大きいな。浜松町文化放送。なんだろう。あ、あれだ。あ、違うわ。違った。なんだろう。え、掛け算って意味あるかな。え、出会ったら、出会ったら残像。あ、違うんかい。違かった。残像でしょ、これは。残像である。あーって思ったけど。え、なに、出会ったら取り合い。あ ー, あー、毎回してますからね。そういうことね。なるほど。じゃあ続きまして、ピクミンネームペッペッペーさんからの問題。ペタスペタスペ。斉藤さんだぞ。違うんかい。ペッペッペーさん、違う。ペッペッペ、ペタペタペ、足音。え？え？古い？ちょっと古い？古い？ペッペッペ？え、わかるかな？三平。あー、なるほど。古いっていうのやめてよ、三平のこと。もしもツアーズで頑張ってるんだから。そうだよ。頑張ってたんだから。過去形か。トルコで料理頑張ってたんだから。次、ピクミンネームクレイジークレヨン藤本さんから。株足す投資信託足すマジのダメ出しイコールトレンドの日。トピックこれしかないの。しかなかったの。あんなにやってたのに。トピックこれしかなかった。トピックそれしかなかったの。じゃ次、
ピクミンネームマルルンさんからの問題。11+33は？え、私たちのマスターナンバーすごい怖ー。普通に足し算しようとしちゃったけど、そうだったそうだった。もうこれ見たらすぐわかります。わかります。もうやっぱ世の中数字溢れてるんで、数字見るたびに思い出す。先生、みんなのこと怖いです。先生私数字見るたびみんなのこと思い出すんだから。数秘術しちゃう。数秘術しちゃうんだから。あ、終わりですか？最後、最後だって。友達少ないプラスドジプラス特撮好き、こちら、リンカさんから。え？え？え？違うでしょ。だって別にだってね、なんかこんなこと伊藤美久違うやん。驚くな。違うやん、絶対。だってこれは引っ掛けだよ、どう考えたって。もう引き出しないよ。もう引き出しない。もう絶対そうだよ。もう引き出しないよ。え、ドジっていうのが気になるんだけど。ドジ？ドジが違うと思う。絶対わかんない。どこかに答えがあるかも。たけし？たけしの。え？え？どっかに？え？あ、俺。あー、やった。え、どういうこと？この人、リンカさん。あ、私だった。なるほどね。自分のことか。なるほどね。なんか自分、だったら伊藤美久って言っていいんだよ。全然なんか自分を売る必要なんかない。自虐するぐらいだったら私の名前使って。自虐しなくていいんだよ。私の名前使っていいんだよって。もう、慈悲深い。ありがとう。優しいね。はい。というわけで、このコーナーでは皆さんからの数式をクイズでお待ちしています。以上、メイキングオブエンサイクロペディアでした。では、ここで一曲おかけしましょう。ピクシスで、スウェット&ティアーズ。ピクシスの夜空の下でミーティング。番組ではリスナーの皆さんから私たち宛てのメッセージ、そして各コーナー宛てのお便りをお待ちしております。メールアドレスはすべて小文字で pixis_rf@joqr.net pixis_rf@joqr.net。 pixis の綴りは pyxis です。はい、ということで第288回目の放送いかがでしたでしょうか。今日1回もパスしなかったんじゃないですか。確かにね、だいぶ優秀にやりましたけど、これも今日いけない。ピクシスタスずる賢さプラスコネイコールよなよな文化放送正解。それでは今夜はこの辺でお別れです。ここまでのお相手はピクシスの豊田萌と、ピクシスの伊藤美久でした。また来週この屋上で会おうね。バイバーイ。